こんにちは、まいです。今回は引っ越しで買えたものをお伝えします。引っ越しの時、前の家のものをそのまま使えたらいいなと思うのですが、実際にはそうはいかないこともあります。今回の引っ越しでもやむを得ず買えたものがいくつかありました。ただ、同時にずっと使い続けてきたけれど、なかなか買えるきっかけがなかったものを見直すいいタイミングになったと感じています。それでは行ってみましょう。まずはじめにご紹介するのはリセノのレースカーテンサニーです。新居に引っ越したことでカーテンのサイズが合わなくなりました。レースカーテンとドレープカーテンは幅も丈も足りていない状態。これらのカーテンは前の家どころか私がまだ一人暮らししていた時に使っていたものだったので、買えるいいきっかけになりました。今回カーテンを新調するにあたって探していたのは、厚手のドレープカーテンがなくても使えるレースカーテン。そして出会ったのがリセノのレースカーテンサニーです。実際に使ってみて感じたのは、ドレープがないとお部屋がすっきりと軽やかに見えるということ。それでいて夜に外からお部屋の中が透けて見えることはありません。正直ドレープいらずのレースカーテンって生地が厚くて昼間は光を遮ってしまうのではないかという心配もありました。しかしこのカーテンは光を優しく拡散し、部屋を明るすぎず暗すぎない心地よい明るさにしてくれます。こちらがカーテンを全開にした時の明るさ。そしてこちらが閉めた状態。閉めていてもふんわりと柔らかい光が部屋全体を包み込んでくれています。UV カット率は 99%。日当たりのいいリビングにはとても心強いポイントです。さらに私がとても気に入っているのが裾の仕上げ。多くのレースカーテンは裾を折り返して縫製されていることが多いのですが、このカーテンはウエイトテープ加工という仕様になっています。生地の中に細いテープ状の重なりが縫い込まれていて、そのおかげで裾がストンと落ちてとても綺麗なシルエットになります。カーテンが新しいお家にぴったりサイズのものに変わったことで、リビングがさらに気持ちの良い場所になりました。次はローヤのゴミ箱収納付きの食器棚です。以前使っていた棚は食洗機を置いていたこともあって、どうしても傷みが目立つようになり、引っ越しのタイミングで手放すことにしました。新しいお家で食器棚を選ぶときに重視したのは、キッチンの背面をしっかりと覆えるかです。理由は、背面の引き戸を開けたときにちぐはぐに見えないようにしたかったからです。引き戸を全部覆うことはできませんが、目線の高さはカバーできたので全く気になりません。カラーはシャビーナチュラル。明るすぎない柔らかなウッドカラーで空間に自然と馴染んでくれました。嬉しかったのが送料無料で組み立てまでお願いできたこと。大
型家具は届いてからの作業も含めてハードルが高くなりがちですが、これは本当に助かりました。本来このサイズの家具を買おうとするとだいぶ高額になると思います。一生ものとして買うなら問題はないですが、賃貸暮らしの私たちにとってはなかなか勇気がいります。特にキッチンボードは引っ越しの時の新居でサイズが合わなかったり、収納がしっかり備え付けられていて不要になる場合があります。その点を考慮してコストを抑えつつ見た目もおしゃれなものがいいなと思っていた時にこちらが見つかって本当に良かったです。食器棚の中には食器はもちろんリビングでよく使うものもまとめて収納しています。ディスプレイラックには調味料を並べたり、お気に入りのコップや紅茶を飾るように収納することも。見せる収納と隠す収納、どちらもバランスよく取り入れられるのが気に入っています。次はタンスの弦のダストワゴンです。今までは無印良品のゴミ箱を使っていました。見た目はとても気に入っていたのですが、ゴミ袋の交換が少し手間に感じていたのと、ゴミをもう少し細かく分別したいなという気持ちもありました。引っ越しを機にキッチンボードを導入したので、その中にすっきり収まるダストワゴンを探していました。そんな中で見つけたのがこのタンスの弦のダストワゴンでした。キッチンボードの中に驚くほどぴったり収まってくれて、まさにジャストフィットです。このダストワゴンは分別したい数やゴミ袋の大きさに合わせて自由に拡張できる仕様になっています。M サイズは最大で8分別まで対応できるそう。ゴミ袋は引っ掛けるだけ。袋の交換がとても簡単になりました。ゴミ袋に持ち手があるタイプはこんな風に通すとすぐに外れてしまうこともありません。もちろん持ち手のないゴミ袋でも使えます。我が家では可燃ごみ、プラスチック、缶、ペットボトルの4分別で使っています。今まではペットボトルや缶を捨てるたびに玄関まで持って行っていたのですが、キッチンでそのまま捨てられるようになってとても楽になりました。蓋付きのタイプもありましたが、そのまま捨てられる方が動作が少なくて楽だなと思い、今回は蓋なしを選びました。キャスター付きなので掃除の時やゴミ出しの時もさっと動かせて便利です。ゴミ袋のストック置き場にも少し悩んでいたのですが、このダストワゴンは底面のフレームに置くことができました。表面は汚れがつきにくいマットな質感のパウダーコーティング。ゴ
ゴミを細かく分別しながらしっかりと隠してくれて、キッチンにすっぽり収まる使い勝手のいいダストワゴンです。次は三栄のキッチンシャワーです。前の賃貸では蛇口自体が伸ばせるタイプを使っていて、これすごく使いやすいなと感じていました。しかし新しいお家のキッチンは水の向きが固定されるタイプ。使ってみると水が届かない場所があって、どうしても気になってしまうように。そこで取り入れたのがこのキッチンシャワーです。交換はくるっと回すだけだったので、思っていたよりもずっと簡単でした。角度が変えられるようになって、シンク全体に届くようになりました。今までここどうやって流そうと手を伸ばしていた場所も、向きを変えるだけでさっと届くのが想像以上に快適です。正直節水効果についてはそこまで重視していなかったのですが、以前の水圧が少し強く感じていたこともあって、結果的に今の水圧の方がちょうどよく感じています。水の出方はシャワーとストレートの2種類。シャワーは勢いがあり、野菜の湯洗いにぴったり。ストレートは泡を含んだ柔らかい水流で、お皿を洗っていても水跳ねが少ないのが嬉しいポイントです。首振りは45度、そして360度と自由に動かせるので、シンクの隅まで無理なく水を届けられるようになりました。毎日使う場所だからこそ、こういう日常の小さなストレスを解消してくれるアイテムは積極的に取り入れるようにしています。次はイワノの排水口ゴミ受けです。もともとプラスチック製のゴミ受けが設置されていましたが、どうしても溝に汚れが付着しやすく、だんだん変色していくことにストレスも感じていました。前の賃貸ではステンレスゴミ受けに交換していたものの、今回はサイズが合わず改めて選び直すことに。そこで今回購入したのがこちらのゴミ受けです。普段からシンクの蓋を外しているので、パッと見た時の印象もとても大切。このゴミ受けは見た目がすっきりしていて、置いてあるだけでも気持ちがいいなと感じました。公式では水だけで油汚れが落ちると書かれていて、正直半信半疑だったのですが、実際に油をつけて水で洗い流してみると、思っていた以上に汚れが残らない。どうやら特殊な塗料のおかげらしいのですが、硬いたわしでこすっても剥がれないそうです。網目の部分にゴミが挟まることもほとんどなく、トンと軽く叩くだけでスルッとゴミが落ちてくれるのも嬉しいポイントです。洗った後はピカッと輝いてくれるので、使うたびに綺麗だなとテンションが上がります。サイズは若干足りなくて、ほんの少し隙間ができてしまいました。
この隙間が問題ないかしばらく様子を見ながら使っていこうと思います。最後はアートワークスタジオのグロー LED シーリングライトです。この部屋の照明はキッチン側がダウンライト、そして窓際に引っ掛けローゼットがあり、そこに前の家で使っていたペンダントライトを吊るしていました。ただ、ダイニングテーブルの位置がキッチン寄りだったこともあり、全体のバランスが少しちぐはぐに感じるように。体を動かすときにペンダントライトに当たりそうになるのも気になっていました。そこで選んだのがこちらのシーリングライトです。色はホワイトのベースカラーにシェードの内側はシャンパンゴールドを選びました。ライトをつけていない時も天井に溶け込みながらしっかりと存在感があって、インテリアとしてもとても気に入っています。この照明の一番の魅力は、照明天井と間接照明の役割を1台で担ってくれるところ。普段はメインライトとして空間全体をしっかり照らしてくれて、夜少しリラックスしたい時はアッパーライトだけをつけて天井をほんのり照らす間接照明として使えます。明るさも5から 100% まで無段階で調整ができて、備え付けのライトと色味を合わせられるのも嬉しいポイント。空間を広く保ちつつ間接照明的な使い方もできるのがとてもミニマリズムに合っているなと感じています。はい、以上が引っ越しで買えたものでした。今回の引っ越しで買えたものはいくつかありましたが、どれも暮らしを豊かにしてくれました。暮らしは少しずつ更新されていくもの。その過程も楽しめたらいいなと思います。まだまだ変えていきたいところがあるので、今後も少しずつ紹介できればなと思っています。この動画が面白かったよ、参考になったよと思っていただけたら、グッドボタン、チャンネル登録、コメントいただけると嬉しいです。あと、ボイシーでラジオ配信もやっています。ラジオではミニマリズムや日頃の気づきなどについてゆるっと話しています。概要欄にリンクがありますので、ぜひ聞いてみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。